東京都世田谷区、若者に人気の街下北沢に藍染めの直営店がオープンしました。 T シャツ、ワンピース、ポーチ、マスクなど様々なデザインの商品が所狭しと並べられています。社会福祉法人愛が運営する就労継続支援事業 B 型施設ファクトリー愛では、藍染め、織り、刺し子など毎日およそ30人の皆さんが制作作業に励んでいらっしゃいます。今ですね、登録者が31名、精神障害の方が23名、知的障害の方が8名登録されてまして、統合失調症の方とかが多いので疲れやすいというのがどうしてもあってですね、長時間は働けない、なので 2,3 時間がベストな方々が今交代で働いてます。当時竹野内40歳で普通の主婦をやってたんですが、一人障害者の方と知り合いになりまして、その方が竹野内に、竹野内さん、私働きたいんだけどどこも雇ってくれないんだ、なんとかならないだろうかという相談をしたところ、竹野内が、じゃあ私たちで事業をやりましょうよ、日本の伝統工芸である藍染めで勝負しましょうと、どうせやるなら世界に通用する作品を作って、障害者だからできないなんてことを言わせない。デザイン性の高い藍染め製品の噂は瞬く間に世界中に知れ渡り、パリやロンドンでの個展の開催、さらにニューヨークブロードウェイからもオーダーが入ることとなりました。藍工房の利用者が増えると、今度はグループホームの開設にも着手。1995年からスタートしたグループホーム事業では、現在世田谷区内に5つを運営するまでに拡大しています。やはり精神疾患を持っていらっしゃると波がありまして、先月はとても良かったんだけども、今月お部屋にこもってしまってるっていうような状態になる方もいらっしゃるので、ともすると本当にそれがグループホームの中でいるときはいいですが、もし本当に地域で一人暮らしポンと出た場合は、誰にも相談できずにもしかしたら命を落としてしまう方もいらっしゃる、そういった危うさもやはり抱えてます。2009年には同じ世田谷区内三軒茶屋駅すぐで運営していたカフェ&ギャラリーを新感覚フレンチレストランアンシェーヌアイとしてリニューアルオープン。もちろんこのレストランのスタッフも知的障害や精神障害のある方々です。レストランでいうと厨房とかウェーターとかが花形だと思うんですけど、最初は開店準備とか終わった後の清掃から入りたいんですって言って入られていく方が多いです。ただやってるうちにやっぱり花形スポットの方を見てるんでしょうね。なんか自分も1年とか2年とかそういう裏方作業をやってると、フロアやってみたい、ウェイトレスやってみたいとか、厨房入ってみたいとか、みんなどんどんこうやる気が上がってきます。藍染め製品の販売、グループホーム、そしてフレンチレストランの運営、一人一人の精神的自立を目指し、一人一人の夢の実現を目指す。そのために必要なことを大野理事長は力強く話してくれました。皆さんの経済的自立に重きを置いています。障害者の方々はなかなか働いても報われないということがありますので、私どもの法人の事業所で月額10万円ぐらい稼げるようになれば、障害年金と合わせて一人暮らしも夢ではない。とにかく売り上げを上げて、藍染め事業もレストラン事業もそうですけど、高いお給料を皆さんにお渡しするのが今の私たちの一番のミッションかなと思います。